はい、皆さんこんにちは、ジョーマジックです。今日はですね、8月の28日水曜日でございます。上海からね、昨日帰ってきたんですけれども、早速ですね、今日は東京ディズニーシーに行ってきました。なんで本日行ったのかと言いますとですね、今日の8月28日水曜日から東京ディズニーシーでですね、ダッフィーの新しいグッズが発売でございます。ということでね、もう今日はね、朝から行ってきたんですけれども、いや、めちゃくちゃ混んでました。まあ、かといってね、35周年とか、あと蜷川美花さんとかね、まあ、そういうグッズよりは、まあ、はるかには空いてはいるんですけれども、それでもね、ジョマジが行った時はね、3時間待ちでした。もう本当にね、すごかったのでね、もうぜひご覧ください。ちなみにですね、グッズがですね、秋っぽいグッズでございまして、秋の冒険シリーズっていうみたいです。ということでね、まあ、ちょっと秋らしいですね、グッズになるんですけれども、ぜひご覧ください。グッズの紹介とですね、まあ、少しだけあの列の動画も撮ってありますのでね、お楽しみくださいませ。はい、それでは動画切り替えます。どうぞ。
妹も買ってきた。Thank you.
はい、ということでいかがでしたでしょうか。ダッフィーのですね、秋の冒険シリーズでございました。いや本当にね、秋らしくてですね、なんかもう木の葉みたいな、そういう色合いでしたし、ダッフィーとかね、シェリーメイたちもなんかね、帽子とか、あと洋服とかね、かぶってまして、とても可愛かったと思います。ぜひね、こちらの動画を参考にしてみてください。一応ね、自分が行ったのがね、朝の11時ぐらいなんですけれども、まあ、その段階ではね、3時間待ちぐらいでした。で、その時はね、一応まだね、あの品切れとか完売とかまだなかったので、まあ、とりあえず今はどうか分かりませんけれども、とりあえずその段階ではなかったです。まあでもね、今日の夜とかね、まあ、だいぶ混んでましたからね、まあ明日とかになったら徐々にね、あのグッズも減り始めて、そのうちね、あの品切れとかもあると思いますので、まあ一応今回のね、あの動画参考にしていただければいいなと思うんですけれども、まあ、その完売とかね、品切れに関しましてはね、もうどうしようもありませんのでね、あのご了承いただければいいなと思います。それではもしこの動画ね、面白いなと思いましたら、いいねボタン、コメント、チャンネル登録をお願いいたします。ジョマジでした。ありがとうございました。バイバイ。